皆さんこんにちは。シニアによるシニアのためのシニアチャンネルが始まります。本日は私たち自分史活用アドバイザーが所属する自分史活用推進協議会の元代表理事前田さんと自分史について語り合います。東京下町バーバラ、この一辺万丈というタイトルについてね、これは私の孫がね作ったんですけども、だから要するに一辺一つの破片だけども、実は彼や彼女の世界がもともとあったんだと。じゃあカイルさんバトンタッチです。まあ、前田さんとは、自分史白書でしたっけ、一緒に書かせていただいたり、いろんな、接点あったんですけども、今回ですね、先ほどからお話出てますこの一辺万丈をですね、今回の番組をやるということで、もう一度これ2回目読ませていただいたんです。最初からこの一辺万丈はですね、やっぱりさすが前田さんが生きてこられたこう人生、いろんな方とですね、お会いされてる、普通は会えないような湯川秀樹さん、松下幸之助さん、小沢昭一さんや杉陽子さんとはかなり親交も深かったということで、私物理学科出身なもんですから、当時大学時代湯川先生って言ったらもう素晴らしい人です。で学祭に座談対談をされたという記事、前田さんもまだお若かったので、いろいろその湯川さんと最初にお話しする時のなんかこう戸惑いというか緊張感ということとかですね、あるいはどこでしたっけ、祇園のお茶屋さんのおかみさんにこういろいろ湯川先生にどうしたらいいのみたいなことをですねお聞きしたとかですね、非常に、あ、なるほど、前田さんがその時代大変だったっていうか、やっておられる本人は大変だろうけど、読んでる方は私なんかはワクワクするところだったんで、こういう盛り上がりを私は自分史書いても書けないなと。だから多少はですね、やっぱりこう誇張するというか、そういうこともしないとですね、なかなかこう読んでいただく自分史っていうのは書けないかなと思ったんですけど、私はある種ある意味では恵まれた編集や人生やったかなと思うんですけども、一番の恵まれた理由の一つはね、僕は編集者としての仕事っていうのは受託、つまり頼まれてやるという形の編集者、雑誌作ってるわけじゃないんですよね、自分でね。でそれはね、もう名前出していいと思うんだけど、最初にクライアント取引先伊藤忠商事に私が縁ができたことがね、私の人生の最初のなんていうかチャンスだったと思うんですね。で伊藤忠商事がまだ広報なんていう概念がない頃に、基本的には機関紙もなかった、社報、会社の社の知らせる方法、社報というのを作ってた。でそれの編集をね手伝えっていうことがある人脈で、でそこに喜んで参じたんですね。でその時にさっきちょっと申し上げた週刊新潮みたいに面白い社報を作れと、それ言ったのは瀬島隆三なんですよ。瀬島隆三さんがね伊藤忠商事の業務部長になった時があるんですよ。伊藤忠に入ってしばらくして業務部長だから総務部なんか広報とやらなかったけど、そういう社内広報かな、そういうものを文章の部長だったから、で面白いの作れって言われたのがきっかけでね、そこで
さっき申し上げましたっけ、この人と1時間っていう提案したら、もうそれやれやれって言うんで、でこれね本当に、それだけじゃなくてね、日本文化の源流を探るとかね、西と東の出会いとか、勝手に大きな概念を作って、それに当てはまる取材を、本当にね、あの頃なんかね、認めじゃないけど、地方取材なんか、やり放題だったんですね。そんな時代があって、そういうことをやったことで、いろんなジャンルの人と、まあ、出会うことができた。ね、まあ、岡本太郎とか、あの映画の淀川長春さんとか、まあ、いろいろいますよね。いろんな人、あ、梅原もうさんとか、まあ、いろんな方いるんだけども、それがやっぱり私の編集人生にすごい、なんていうか、プラスになったっていうか、そこでの出会いが、あの、その次の出会いにつながる。だから湯川さんなんかも、あの、湯川先生なんかも本当に恐れ多くて、っていうか、湯川先生といわゆる、自分物理学なんて何もわからない、何ですかそれっていう感じだったんだけども、たまたま伊藤忠の中に湯川先生の教え子がいて、その人も無責任に、前田さん湯川さん引っ張り出したら面白いよって言われて、本当怖いもの知らずっていうか、まあ、無知だったんですよね。ある日京都大学に電話するんですよね。そうすると湯川先生の今湯川記念館になってるのかな、そこに湯川先生の部屋の電話番号を教えてもらったんですよ。それで電話かけた。怖いもの知らずもいいとこですよね。たら何や、ね、で当時その時に当時がやったら学祭というね、学問の学に国際の祭という学と学のつなぎ目、これですね。これのことを学祭と言って。で、電話だから、こちらが学祭という雑誌の編集部でございますが、何やそれ。学祭って何や、祭りか。それとも再建を変えっていうのか。湯川先生ね、最初そう言われたんですよ。いや、そうじゃなくて、学問と学問の間のことをちょっと知りたいと思ってるんですって言ったら、何やそれ。だけど、来てみって言われてね、それで怖いもの知らずで湯川先生のとこ行ってたら、やっぱりさすが湯川先生、自然科学と人文科学の接点は何か、共通項は何かっていうことをね、それは面白いテーマだと言われてね、それでまあ対談、ある人との対談が実現するんですけど、まあ、そんな風にね、やっぱり、まあ、たまたま伊藤忠商事という大きなバックグラウンドがあったから、そこから、まあ、いろんな人と取材やインタビューとかの、ね、可能性が開けたことがあるんですね。だから、まあ、そういう意味じゃ人の何とかを借りて自分の編集者として勉強ができたっていう、そういう感じはありますね。前田さんと何度もお話ししている中で、あの高倉健さんのお話ってありましたよね。私ももう学生時代はもう高倉健のヤクザ映画というか、もう来れば全部見た、日本共覚伝とかですね、昭和残響伝とか、網走番外地とか、ね、かっこいいなと。で、映画館から外に出たらなんとなくこう肩で風切って歩いたりですね、そんな感じだったんですけど、まあ、あの前田さんからお聞きして、読んだのがこのあなたに褒められたくて、これの話ありますよね。で、この中で善光寺の話を前田さんはご自分のブログにも書かれていたかなと思うんですけど、前田さんはどの高倉健が
お好きですかっていう、私はかっこよさに憧れたっていうことなんですね。僕はむしろもうその時代が終わった後半のね、晩年の作品、あの辺が、まあしか、まあ逆にそれしか見てないんだけども、だから任侠世界のかっこよさっていうのは実は直接知らないんですよね。だけどもむしろその時代が終わった後のあるいはあなたへとか、まあ、あなたへあなたへ、あの辺から好きになったんですよ。あ、なるほどね、かなり晩年というか、そうで好きになったもんだから、例のその本ね、あなたに褒められたくてを読んだんですね。で高倉健のルーツって意味かっていうのをね、その本で知ったんだけど、小田家子というね、つまり先祖が石油州に鎌倉から逃れていくんですよね、うんうん、それで北九州に流れ着くという、そういうファミリーヒストリー、はい、それが面白いっていうか、うん、なるほどなと思って、でそこからその例の善光寺の豆まきのね、うん、話が、あ、そういう一面があったのかっていう感じでね、高倉健惹かれてったっていうのはありますね、うん、先ほどお話し出た自分史小説、青春の味噌一文字も読ませていただいて、これはやっぱり小説だし、その創作小説の分類だろうな、文学と呼んでもいいんだろうなとこう感じたんですけどね。自分史って結構自分を中心に書くので、その一人称っていうか、こう私がこうあってこの人と会った、私がこうその時こう思ったっていう形でこう書くことが多いかと思うんですけど、私はちょっと自分だけじゃなくって、おじいちゃん親父とつながるちょっとファミリーヒストリーを書きたいなということで、その時にはやっぱり一人称では書けないし、まあ三人称というか、あるいはまあ紙視点というか視点を変えてですね、おじいさんの横にいたような形でもう書いていこうかなと。でもほとんどもうインタビューもできないし、親父も亡くなったしということになるとですね、かなりこう小説めいて物語として作っていかなきゃいけないなと思って、でそうなるとちょっと自分史とはジャンル違うかなと思って、私は人生物語と勝手に呼んでるんですけど、それぞれの人のこう人生物語を書く、小説とまでは言えませんけど、でそのちょっと修作というか練習作で、ギタリストの絵みたいなの、はいはいはい、勝手に物語書いてみて、書いた後そのご本人が書いた自伝を読んだんですけども、やっぱり見方すごく甘かったです。プロの人生っていうのはあんな甘いもんじゃないなと、私は外から見て取材事実だけでこう書いたんですけど、もう自分がその時にどれだけ苦しんだかとか、自分の練習はこんな甘いもんじゃなかったんですね。まあそれはまあそれで、その違いが分かって非常に楽しくその自伝は読めたっていうのがあるんですけど、まあ私はそういう形で、まあ創作も含めたファミリーヒストリー物語、これを書きたいなと思っていまして、まあ勝手に前田さんにも送りつけたりしてですね、お時間取っていただいたりしたんですが、どうなんでしょうね、こういうのは。まあね、今つまりギタリストのね、
あれをその自分史という形で書くか、それを評伝、自伝評伝ってありますよね、自叙伝。評伝という、つまりちょっと一歩引いて、つまり自分史では、自分ではないわけだから、自分史は書けるわけないんで、一歩引いて評伝、ある種客観の目が入って書くということになると、さっき言ったご本人が書いてあるのと違って当たり前ですよね。まあ、当然なんで、ご本人が書くのが自分史の正伝だとしたら、第三者であって、そのギタリストをリスペクトした私が評伝として書くという、評価の目を持って書くというのはあっていいんじゃないかと思うんですよね。まあ、当然、本人が書いた自分史との違いが当たり前だと思うんですよ。そういう客観性を持つ伝記評伝、うん、まあ伝記っていうのは大体そうなんだけども、うん、そこで評っていう言葉つけると、まあ、評価するか、それをね、自分なりに、まあ、評価かな、評価しながら書くという、そのご本人が書く自分史と違いがあって当然ですよね。いいですか、ちょっとさっき聞ききれなくって、自分史小説のことなんですけれど、青春の味噌一文字、これは、事実は何割ですか？事実はゼロ。事実はゼロです。事実から、つまり私の曽祖父は、はい、これは事実です。はい。で、坂本龍馬が味噌一文字、歌を作ってたというのはこれも事実なんだけど、その出会ったっていうのは全くの虚構で、ありえないことで、だからその、まあ、当時の青年は味噌一文字はもう教養の一つだから当たり前なんですよね。で、龍馬の短歌っていう、それを研究している先生がいて、坂本龍馬のっていう論文があるんですよ。で、かなり龍馬が味噌一文字に作品を残してるんで、これはもう教養、当時の教養だから当然なんですけども、だから そこのところは事実なんですね。なるほど。っていうことはやっぱり小説ですよね、完全なる。そうです。はい、皆さん最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではごきげんよう。